医療者の皆さん、園芸してますか？園芸専門看護師のへようこそ。このチャンネルも、始まって1ヶ月になりましたね。チャンネル登録者数も少しずつ増えてます。ゼロからのスタートだったので、少しずつですが数が増えてることはとっても嬉しいです。で、このチャンネルをもとにですね、園芸好きが集まる、コミュニティになって、会場を借りて、みんなで寄せ植えをしたり、多肉植物について話したりできるですね、機会を作っていきます。それが僕の夢ですね。園芸好きが集まるとどんだけ楽しいかいつも想像してます。未来のその時間の、投資と思って、このチャンネルをチャンネル登録高評価していただけると嬉しいです。皆さんで夢を叶えていきましょう。はい、では今日はですね、こちら見えてますかね、多肉植物の寄せ植えの紹介です。以前あのクリスマスリースの紹介の動画出してもらったんですけど、まだ見てない方はそちらもご覧ください。ね、こちらですね、この動画になります。概要欄に貼っておきますね。クリスマス、まあ12月25日ね、クリスマスが終わって、一時リースのまま置いてたんですけど、まあ徐々にちょっとあのそれぞれが伸びてきたりして形が崩れてきたので、寄せ植えの方に、転換しました。まあ多肉植物されてない方はあんまりイメージができないと思いますけど、その多肉植物ですね、いろんな色があってみんな可愛くて、例えばリースで作ってる時はもうリースとして可愛いね、もうその世界観ができるんですけど、またお家を変えてあげることによって雰囲気がガラッと変わります。なので、その違いですねを見ていただければ嬉しいなと思います。ではですね、紹介していきたいと思います。それがこちらですね。あのクリスマスリースで使ってた、多肉植物たちをこういうブリキの、鉢ですねに植え替えただけです。それなのにこんな風に雰囲気が変わるんですね。ほらすごいでしょう。ちょっと近くで見ていきましょう。ほらこのプリッとした美しいねえ、ツヤっとした感じ、綺麗でしょう。ねえ、真ん中の、エケベリアの仲間ですかね、真っ赤っかで周りの虹の玉と色味があってですよね。あのカーメンくんガーデンチャンネルであのカラーリレーティブの、お話あったんですけど、まあ、それを意識して作るとこういうふうにこう色が、まあ、あの自然とまとまって、まあ、可愛い作品になるのかなと思います。まだまだ素人ですけど、素人でもこんなに可愛くなるんですね。いいでしょう。じっと見てくださいね。え、かわいい。全体はこんな感じね。え、こういう寄せ植えも簡単に作れてしまいます。まあ、なかなかあの花束とかだったらハードルが高いんですけど、多肉植物だったらこういう風に簡単に作れるのでぜひおすすめです。はい、いかがだったですか？ね、可愛かったでしょう。ねえ、もう本当に植物って愛おしいですよね。え、ちょっと僕もいろいろ仕事とか身の回りのことで
まあ、悩んでたことがあって、ちょっと気分がですね、こう落ち込んでた時期があったんですよね。でもその時に、お花や多肉植物に出会ってとっても助けられました。なんかこう植物ってなんか手をかけすぎるのもダメだし、手放しすぎるのもダメだしね、まあ何も言うわけじゃないんですけど、まあ生きるエネルギーはくれるね、なんかこう話しかけてきてくれるような気がします。花がそこに咲いてるだけで、とっても幸せな気分になります。特に医療関係者の方は毎日本当にお疲れ様です。まあどの仕事もそうですけどね、ストレス社会ってよく言われますけど、やっぱ癒しの時間が少ないんですよね。で、癒しの時間っていうのはやっぱり自分で作らないとなかなかできないので、その一つとして園芸ですね。園芸店に行って、わ、可愛いなと思う花を少し植えてみる、ね、それに毎日水をあげたり、まあ話しかけるだけでもものすごい癒されるので、ぜひ今まで、お花植えたことがない方、または多肉植物関わったことがない方、楽しんでみてはいかがでしょうか。で、最初に、話した通りですね、このチャンネルが園芸好きの集まる場所になって、皆さんがですね、将来、楽しい時間を過ごせる場所、時間、私ですね、作っていきますので、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。